手応えなし。エラーなんて2がドルエデンにいない怪物、どれほどのものかと楽しみにしてたんだけどな。100ラムですか。そうそう、私にすごく相性がいいからね。切ってない、というかなんだろう、この歪み。ただ切るなんて芸がないでしょ。それよりもより徹底的に、そして私に最も相性のいい、そんな洗礼された芸術の一振りだからさ、君では理解できないよ。続いてよ、これで16体目、1体目にはさすがに驚いたけど、こうも同じ敵だとこっちも飽きる。強い、パト様からは安心してほしいと言われてたけど、オーラ用からして私やソルテと同等くらいはある。実は全部の大量発生、こうも数が多いと破壊弾で相当するのは難しいわね。お利口に消えてくれないから少々手荒く消すだけだけど。戦術を知りたいわね。作戦当日にここまでのエラー出現、都合が良すぎる。いや、汚れ除去が何かしらのスイッチになっていたのか。アリシア、一度情報共有したいからこっちの状況を伝えて、他の情報をもらってきてほしいのだけど。わかったわ、オーラでいろいろ探ってたけど周りも分身体もすごく大きく動いてる。多分かなりまずいことになってるかもしれない。まずいこと、実際に中級エラーがここまで大量発生した事例はない。しかも同種、パト様の仮説通り間違いなく元凶が存在する。ラル様の気配が消えたのも気になるから早めにお願いね。それじゃあ一番近くのアリシアのところまで行ってくるわね。どう動くのが正解か。ここまで大量にエラーが現れている以上リスク削減なんてほぼ無意味。でも私が勝手に元凶討伐に向かって他の討伐組に負担が増えて犠牲者を出してしまうのも違う。足元が見える。そうだ、何もしなかったら劣化していく一方、何も状況は良くならない。それは私の失敗だったじゃないか。たとえ私が行動したことで結果が悪くなっても、行動せずに後悔するよりかはマシだ。アリシアが帰ってきたら私も元凶を狙う。ラル様の気配がなくなった以上何か起きてるのは間違いないんだ。どのエリアも中級エラーで溢れ返っている。情報によれば分身体の液体が奪われ、無限支配を使用しているのではと他のアリシアが推理していた。想像以上にまずいですね。この情報はパト様のところのアリシアに届いてますか？他のアリシアもラルの気配消失と液体のアリシアの制御が効かないことを気づいているのは数人いたから、多分数人のアリシアは気づいてる。情報がたどり着くのも時間の問題。おそらく分身体は全員回収です。ですが怖いのは誰が黒かって話です。しかもそれが一人なのか、それとも複数なのか、そればかりは何とも言えない。そもそも黒が私たち同様アリシア分身体を作り出せたら最悪中の最悪。回収も困難。マジか。まるで人狼ゲームだな。パト様、アリシアを全員回収するべきです。これ以上相手の手に私が渡ったらどうしようもなくなる。現在のエラーの脅威は上級。いえ最悪前代未聞の最上級エラーが生まれます。回収と言っても、可能なのか。今帝国外に出している私を回収すれば、そしてこの私を誰かが撃破してくれれば。それは相手の手に渡っているアリシアも含め全部回収するってことか。この事態を招いたのは私の責任です。乗っ取られるリスクも考えずに大量に生成してしまった。それにここの私含め分身体、本体はまた別に保管しています。少なくともこの作戦で出した私のみです。そういう話じゃ。いや、ここは情を見せる場面じゃないってことかよ。その通りです。私を一点に集めたからといって私が死ぬわけではありません。ただ明確に敵をここにおびき寄せる、もしくはそれを拒否した場合、私と敵アリシアが残る、確実性が高いんです。そうか。なら任せる。ただしアリシア、後でお仕置きだからな。すみません。では場外で一つに戻します。どうか私が戻ってきても容赦なく。お願いします。追ってたのか、見える。いいの、アリシアを倒すってことでしょ、できるの。ウルを呼ぶしかないだろうな、ミエル、ラルの代わりに調査頼めるか、誰かが突き止めないとずっと追い込まれたままなんだ。いいけど、主様も同伴が条件だよ。私一人で身動きも大変だけど、それより情報を得てすぐに発信しないと意味がないもん。わかった、じゃあこうしよう。やってしまった。私がこんなミスを犯さなければ順調にことが進んでいたのに、私の責任だ。私がみんなの足を引っ張ったんだ。責任持って自害しよう。それが私がパト様やみんなにできる償い。アリシア、大変よ。分身体が奪われた。すぐに私たちを回収して、じゃないと相手の戦力が。わかっているわ。今から全部の分身体を一つにまとめるわ。あなたも今のうちに記憶の共有をしてちょうだい。いい。この失敗は必ずすぐにカバーしてパト様に貢献するんだよ。わかった。努力する。さあ、このアリシアは一体どこのエリアの情報を。このアリシアは乗っ取られたアリシア。でも残念。私は無作為に種をまくようなくしだらな女じゃないの。だからその司令塔の器、便利そうだからもらうね。ごめんね。私としては予備はたくさんあった方が安心なのね。だから回収はさせないよ。でも乗り換えさせてバレてもつまらないからこの答えは消しとくか。
を含めて一つにまとめるつもりだったか。アリシア自身も別個体という保険があるからこそできた策。こいつもなかなか無策し、しかもその別個体、核惑星に冷凍保存で保管しているときたか。厄介な。だがそこを当てにしていないな。帝国内に隠しているアリシア、これがアリシアの保険か。アリシアは乗っ取られる前提で外に隠していた。ならせっかくだし演じてみるか。同情を誘ったところで首をはね、本来の私の体の養分とし、新たな子供を作ろう。そして私の求める理想の星に。佐都様、乗り移ったアリシアから拒絶反応が出ました。私は本物です。即刻アリシアの偽物がいると伝えるためにも計画を。おお、そうかそうか。なら本物ならしぬ覚悟はできているんだね。あれはうん、佐都が召喚した金属、実力は唯一わからないな。自分から戻ってきたら消してくれと言ったんだ。今さらそれを変えるなんて野暮だろう。有言実行、自分で言ったならさっさと死んでみせろ。どういうことだ。だが今ここにいる私を殺したとしても別のアリシアに乗り移ればいい。アリシアの分身体がいる限り私は無地蔵に無敵。そしてこの状況を知っているアリシアは考えてるな。聞いていたアリシアとは随分違う。往生際が悪い。責任感もない。君、偽物だな。諦めて戦え。それしかお前に方法はないんだよ。私には大義名分を言い渡された。本物ならお仕置き、偽物なら成敗ってね。はいはい、量が薄い主様だね。この子は死んでも悲しくないってかい。なんだこれ、一撃で歴史に歪んだ。無限使い者の手織りは野良姉様で理解している。その上ただ乗っ取っただけの雑魚程度の低い無限ほど芸術点は低いものだね。そ、たったの無敵で、もしかしてこの女弱かったのか。こいつの記憶では帝国のナンバー2、こいつに勝てるのはランという女だけ。そのはずだ、記憶違いなんてありえない。どうした、早く来なよ。私の武器が怖いなら武器はやめてあげる。私は優しいからね。一方的な暴力は好まないんだ。主様からはできる限り足止めをしろと命令されている。一撃で首をはねてもよかったけど、ここは命令通り、できる限りは戦いを引き延ばすとしよう。じゃあこっちでいいでしょ。私は、絶無の究極系。相手を無力化させるなんてしっかり専門分野だよね。絶無支配、無の結晶。無の結晶、何を仕掛ける気だ。逃げられても厄介、倒してもダメ、なら無力化が一番効率がいい。これ以上悪さを働かれたら今度は私の信頼が失うからね。おとなしくしてもらうよ。この個体は限界か。所詮は洗脳しているだけで私本体には何のリスクもない。ならここはこいつをここで足止めして、私はまた別個体を捕まえ行動するとしよう。頭はこの女の方がいいらしい。このアリシアを足止めするということはお前も足止めされるということ。なら今戦場にいる戦力は大幅な低下、そっちを攻めよう。さあ、可愛い我が子たちよ、この木を再度染め上げながら殲滅するといい。手始めにこの二人を仕留めよう。戦場の重役が消えれば私たちの勝ちは確実。主様は私の使い方を分かってないな。一言、抹消しろ。って言ってくれたら戦わずに勝利を得られるのに、場所と勝利方法にこだわるから面倒ごとになるんだよな。勝利のためなら手段は選ばない。手段を選べるのは余裕のある強者の特権。それがまだ主様には分かってないんだよね。強さの理想はネル姉様。あれほどの圧倒的実力、周りに有無を言わせない暴落っぷり。自身の勝利はただ勝つだけではなく、どれだけ相手の心をへし折り屈服させるか。強さだけなら本当にいい。さて、アリシアが入ってきたらどうやって倒そうかな。すぐ倒すのはダメだしね。徐々にメンタルから追い込むのがいいかな。いやいやそれか、ギリギリまで競って希望を見せたところを無力化、そして相手の希望を得し折るのも良き。悩むね。決めた、アリシアの表情を見て決めよう。そこから一番相手が嫌がりそうなことをしよう。そして帰ってネル姉様に自慢するんだ。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか。くれましたか。気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。